ってきてもいいのかな。ハルダだ、みんな早くシャネーラを隠して。それでは授業を始めます。234ページを開いて。あなたたち何をしてるの？募集します。大丈夫ですか先生？もう帰る。私も、私も。なるちゃん、みんな変だと思わない？そうね、シャネーラって可愛いとは思うけど、ちょっと異常ね。そういえば、シンゴも。シャネーラと関係あるのかな？ねえねえ、なるちゃん、シャネーラってどこで売ってるの？ペットショップ、パーフュームってところみたい。行ってみない？ごめん、今日は塾なんだ。仕方ない、一人で行ってみますか。大丈夫、一人で。愚かな弟を持つと姉も苦労するわ。いや、弟思い。このお店にシャネーラがいるのね。もしも私がシンゴみたいになったらどうしよう。よう、お団子頭。その声はもう、どうしてあんたは私の前にちょろちょろ現れんだよ。そのセリフそのままお返しするよ。まさか君もシャネーラを買うつもりじゃないだろうね。どうして？君に香水の香りなんか似合わないぜ。ああ、うるさいうるさい。入っちゃった。いらっしゃいませ。ごゆっくりご覧ください。は、はい。やっぱりなるちゃんと来ればよかったな。へえ、かわいいじゃない。ウサギちゃん、騙されちゃダメよ。そうだ、どうして？どうもこのお店おかしいんで調べてたの。そっかな。目を見ちゃダメよ。かわいい。ウサギちゃん。さすがはかわいいお嬢さん。それはうちのペットの中でも一番かわいい子なんですよ。ウサギちゃん、それ返した方がいいわよ。それ以上近づいてくると蹴飛ばすわよ。ウサギちゃん、あんたなんか嫌いよ。我慢我慢、ウサギちゃんが悪いわけじゃないんだから。シェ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 、パパ泣いてください。ウサギちゃんってば。Thank you.
このシャネーラをお前たちはどんどん広めるのよ。おお、エリマキトカゲやウーパールーパーや人面魚が怒ってる。誰？あたしたちはおもちゃじゃないって怒ってる。愛と正義のセーラームーン美少女戦士セーラームーン、意に変わってお仕置きよ。おのれ、よかったよかった。これで今日からうちは五人家族ね。よしよし、はあはあ、どっちもどっち。